5,000 kilometer Yangtze River holds back Wushan's rain. It snakes with 10,000 peaks standing steep on both banks. You may wonder if such a glorious masterpiece, created by orogenic movement in ancient times, the famous and spectacular Three Gorges are on the Yangtze River. The river sculpts two mountains, Daba and Wushan. Inside these mountains, you can see the Daning River and the Lesser Three Gorges, a dreamland emerging. The Lesser Three Gorges are peculiar. Their peculiarity lies in their rugged beauty, on their sky-touching cliffs, natural-shaped splashing springs, and mysterious zones in the mountains. The Lesser Three Gorges are pretty. Their prettiness lies in their pure and green water that flows ceaselessly. In the long, stretching, painted corridor that is permeated with endless charms of spring, and the longing love cherished by tourists. Entering Dragon Gate, the boat starts its journey to the Lesser Three Gorges. 幽翠入梦, 美在长相思。 神游小三峡，首先进龙门。龙门雄峭，巍然高筑。大自然在这里播下它神奇的故事和优美传说。相传峡中有九龙盘柱，由此叫它龙门峡。这传说中的龙，如今果真演变为现实。 一桥飞架满跨横空，它犹如一道弯弯的长虹，全长180米，宽11米，高102米，与这天台一线高峡竖江的龙门浑然相成，雄冠气壮非凡。 Longmen Gorge is 3 kilometers long. It is known for its magnificence and steepness. Entering the gorge, one may see the green river flowing tortuously, weird peaks rising one upon another, and towering cliffs stretching continuously. Sailing along the river, where the reflection of the mountain moves, you feel happy and contented. Remains of an ancient place house that the poor people used to walk on.
如今它已成为小三峡旅游的古人文景观，也是我国最长最险的古栈道径。它开凿于秦汉年间，形成以大宁河为主干的古栈道网，从这龙门峡口一直延伸到四川巫溪、陈口、陕西镇平、湖北的竹溪县等地，全长400余里。相传诸葛亮当年率兵进蜀，由陕西直抵回州，果粮艰辛，取过此道。Once led his soldiers to enter Sichuan by way of this plank path. There are many weird peaks and strange shaped stones. 人们尽情去想象命名，似乎让他们充满着灵气。As if to make them full of life. 这叫青狮守龙门，那叫九龙柱，人们又称它为灵芝峰。传说这高翘的石峰身缠九龙，峰顶绿丛点缀，是巫山神女种的灵芝草。It is also named the Ganoderma Peak, because the top of the peak is dotted with green trees, whose whole shape looks like a medicinal plant.龙门峡江宁静悠远，但出峡而上的银锅滩却激情奔涌，绿涛拍岸，青浪卷起。凡进出小三峡的人，一定会领略到这涌进激流、人水相搏的雄性长廊之上，你会从这幽深的去处寻找室外的千奇百状，勃发你无穷的遐想。峭拔的群峰果真生得奇特，人们只得以它的形姿命名。这一峰三叠的峰峦直往云霄，人们叫它观音莲台峰。如果你仔细揣摩这尊气势雄伟的天然形象，你会发现它真酷似大慈大悲的观音端坐莲台，身披轻纱静参禅机。有这位大菩萨保佑，只要你踏进这里，一切灾难都可逢凶化吉。八雾峡钟乳萝莉，好一组天然雕塑群。大自然的能工巧匠在这里塑造了人间真奇，让你尽情去想象，貌物取名如数家珍。最为妙惟肖的莫过于马龟山，相传这是玉皇大帝的天马，
银发的天条被天将捉拿逃到这里，不料慌不择路，半截钻山，还露出双蹄脚和马尾来，所以人们称天马钻山。轻纱呢语曲，它清清浅浅，如泣如诉，如歌如吟，时而峡风悠悠，音长韵远，这一去一来的回声真让人迷恋。雾霞中雾，朦胧若烟，虚幻如泥，它飘渺莫测，缠绕不定，时而清风若线，时而泉瀑渊明，你只听这淙淙的水声，如身临其悠悠的神界，幻幻的仙境。然而八五峡浓郁的秋色更令人神思飘逸和迷醉，这险峰绝崖上鲜艳无比的红叶，这山间遍野中苍翠的绿枝，都会让人难以分辨是这峡间的脉搏正跳动着火焰，还是这簇簇云霞正五彩斑斓。在大宁河里观赏悬棺，也是小三峡旅游的一个重要内容。船棺葬是古代巴人一种独特的葬俗，似云中出，似雾中来。这数百米高的岩壁上的船棺，历经2000多年的漫长历史沧桑，印证古代巴国近千年的历史。古人如何将重达几百斤的船棺搁置到绝壁天堑上去，至今这还是一个难解的谜。出八雾峡，天地豁然开朗，眼前便是双龙镇。它是由小三峡的中间站，中外游客大多停留这里用餐，登上沿边小镇，领略这民俗乡情。历史上，这里曾为兵家用武之地。明崇祯13年间，农民起义军张献忠和罗汝才组成联军，在这里奔战驰骋。曾抄了湖广将领张应元的老巢，拖垮明军，挥师大川。Going upstream, straight from Double Dragon Town, the boat enters the most secluded and picturesque gorge. 你进入的便是小三峡最为幽深秀丽的峡段。
它全长20公里，人们称它为滴翠峡。滴翠峡果真天神不凡，盈盈一水折为九曲，每一曲弯都是一片新鲜幽奇的天地。两岩清风静秀，绵长的画廊深幽，竹木丛丛，原声阵阵，饶有野趣，真是无处不苍翠，有水尽飞花，无限秀美处，当属滴翠峡。As the saying goes, there is no place that is not covered with green, and no water that is not splashing and sparkling. 滴翠峡奇峰多姿，阳刚壮威，洁碧森然，仿佛要把天下的清风比得更加逊色，似乎把这百态千姿展露得更加淋漓尽致。One can only feel their 只有你闯进这绝美的山川，才会深深感悟它的略是超然的神秘伟岸。Among the mountains, Feiyun Cave appears unfathomable. 飞云洞，洞中飞云，在这青山之间，它深不可测。滴翠峡既有气势磅礴的大景，又有玲珑剔透的小景，仅仅翼状纷呈，眼花缭乱，栩栩如生。The Luo village still keeps its ancient style. 罗家寨古风犹存。在这滴翠峡深处，相传明清年间，一位姓罗的秀才在这里潜心攻读，与狐仙结伴，由此留下一段优美动听的传说。Before long, they got married. Since then, this beautiful legend has been passed down.Right above the Luo village is the heavenly spring and flowing. 罗家寨上方的天泉飞鱼是滴翠峡绝妙的奇观。在这摩天的绝壁之间，它出众饰彩，飞空为雨，迷迷蒙蒙，飘飘洒洒，一片灿烂光华，又恍如缕缕银丝，触腾着一尊天然奇景。于是人们称它为珍珠塔。又传说是九天玄女的宝莲灯。滴翠 Gorge is also a world of animals. 滴翠峡也是珍奇的动植物王国，生命似乎在这里长青，爱情在这里永远相伴。滴翠峡里观赏野猴可算是妙趣横生，为此也将小三峡旅游推向高潮。瞧瞧这些可爱的野猴，它们无忧无虑，斯斯明明，潇洒自由。大猴玩小猴，公猴缠母猴，不是追逐跳跃，便是攀摇枝头。这里真成了霸王猴的天地。And sometimes they climb the trees and wave the branches. This is indeed a monkey's world.滴翠峡神奇迷离的风光，流连忘返。然而，自它的登天峰脚下拦腰伸出这一道幽深的溪河，却能让你神魂颠倒。倘若你不深入其中，是难以想象这深处还藏着这般奇观。它就是新开发的马渡河小小三峡，这正是说三峡道三峡。小三峡里面还藏着个小小三峡，山极一溪水，水托万仞峰，幽谷一线神奇莫测。
原始古朴丰盈，是马渡河小小三峡构成了这与众不同的独特风光。马渡河小小三峡是指三通峡、秦三峡、唐通峡三个峡段，全长15公里，三处峡谷玲珑雄峭，每一峡段都是一处奇幽的境地。它宽不盈10米，绝壁峭峰却高达100丈，虽凭午夜时分也难见其右。初进三处峡谷，你会有山从水尽一无路之迷惑，但进得幽深处，却有柳暗花明又一村之兴奋，满腹清幽。两岸绝壁触手可摸，峡顶苍枝绿叶蔽日，只露天光一线。更有一峡仙翠，四处水声，淙淙卷雪，不是桃花源胜似桃花源。出小三峡，硕大银河北上，有道是山重重，水复复，大峡套小峡，狭峡挤幽，出峡复入峡，狭峡挤幽。大银河可谓峡川世纪，绝景一丝如林，万般奇峻，令你看不够，美在心中留。唯有这山形的呼唤，寒冬一阵阵风骨回音，一去一来，悠长悠远，真望迷恋。实在挡不住的诱惑，你来潇洒走一回人生，把美和身心融进这青山和绿水，返璞归真。大宁河不仅有着秀美的峡川，也保留着古朴的风情，只有这苍劲的乡音，有如天籁古韵，动人心弦。它能唤起你遥远的记忆和深沉的相思。高山流水，巧遇之音，它会让你幽不宁静，又使你怦然心动。世外天姿，奇如梦幻，横空长桥，连着一颗颗飘逸的心。捡走的是一把把五彩的梦，带走的是小三峡永远捡不尽的蓝宝石。寻找这斑斑斓斓人生的金秋，深深刻下铺入大自然的足迹。实在挡不住他的诱惑，忍不住也潇洒走一回人生，走这块禁地，一片乐土，一条断带，把美和身心融进这锦绣之间。峡川奇峻，风情古朴，生机盎然。
但愿你伴随着清纯苍劲的天籁之音返璞归真。来到小三峡，你仿佛回到大自然母亲的怀抱，来去悠悠，悠悠来去，小三峡这秀丽的山水随时都张开双臂喜迎你和天下四方来的新朋贵客。游吧小三峡，你一定会把这美好的记忆留下，也一定会带走这大三峡、小三峡、山山水水淌不完、流不尽的情思。After visiting the Lesser Three Gorges, one will certainly leave a wonderful memory here and take away the effect of the scenery. Oh!
管理の兆候は普段の運を断ち切り高く抜くでる峰々の間に藤のようにまぐりくねって流れている。この美しい風景を見ると皆様は必ず上古時代の造山運動の際形成したこんなに輝かしい傑作に驚き褒めるでしょう。長江は雄大壮麗で千変万化する山峡を作り成したと同時に、また西高に台場山脈と武断山脈を二つに割っている峰々の間に乳汁のように大ネーガが湧き出て神奇な幻の世界を見せている。これは普段の小山峡で、小山峡は布教の入り口と極めて密接して龍門峡、馬雨峡、滴水峡からなり長さは50キロに及ぶ。小山峡の中には幽谷が次々となって絶えなく、大きな峡谷が小さな峡谷を重ねて、谷間を出たばかりなのにもう一つの峡谷に入ったような気がする。ここは山がまれに偉大壮麗で、峰がまれに美しく、水がまれに澄み切っている。特にその原始的さ、自然さ、古木さは中華期間と天下の絶景だと言えるだろう。小山峡は大変深い、計り知ることができないほど奥深いと言えるだろう。山が重なり合って水がつながっている、時には絶壁が立ちはばかって山際道なきかと疑うかと思うと、時には峰の後ろに流れが現れ、湾回れば別に天ありという局面がパッと現れる。小山峡はそんなに神秘で清少なのだ。たまに鷹が空をめぐって延命が野山幽谷に長く響き渡る。小山峡は天下の稀なものだ。その稀なのはこの天を擦っている絶壁の上にある曽屋で、強健な美の中にある。その稀なのはこの技巧の巧みさが天然をしのぐ彫刻と自然の造形にあり、その稀なのはこの天然の清水と雲の照射病逸及び大昔のなどと驚くべき山の魂の中にもある。小山峡は天下秀麗なところだ。その秀麗なのはこの永遠に愛深く流れ、そこまでもよく見えるほど澄み切って、心酔わせるほど辺り一面の緑の春の水の中にある。その秀麗なのは長く続く画廊のような景色と見切れない人間の戦況にある。幻と夢のように立派なものが埋挙に挑まないことにあるのだ。小山峡に来たならばまず龍門に入る。龍門は高くそびえ立って非常に壮麗だ。大自然はここに優美な伝説とロマンチックな物語を残している。峡谷の中に龍が9匹いたと言い伝えられているので龍門峡と名付けられている。この伝説の龍は今日とうとう現実になっている。虹のような橋は蛇が空を横にまたがり越えるように架けられてある。この橋は長さ180メートル、広さ10メートル、高さ120メートルに及ぶ龍門と全く一体となって息健康で常並みならない。龍門峡は峻険で雄大なことで知られている。長さは3キロだ。谷間には湾曲する青い水が迂回して流れ、海岸絶壁が立ち並んで絶えなく続いている。人は谷間にいる、峡谷は水の中にある。もし船を漕いで波のままに漂ったら山の影と水の光が一緒に映って耐えきれず気分が広く。この砂岩の石壁には平行した2列の四角の穴は古参道の遺跡で、今日は有名な古代の尋問の
景観になっている。これも中国では最も長く最も険しい山道のうちの一つに数えられる。この山道は秦漢の時代に散策され、龍門峡から四川省の烏鶏まで全長400キロに及ぶ。主家孔明が軍を率いて蜀に入るため、強制省からまっすぐ紀州に行き、この穴を通したと言い伝えられている。相传诸葛亮当年率兵进蜀，龙门峡の両岸には峰々が奇異な形で並んでいるので、人に心ゆくまで名をつけられている。霊気に満ちさせるようだろう。これは青い獅子龍門を守るという。これは九龍橋という。また霊獅峰とも呼ばれる。霊獅峰は天を支える石柱のように直立して高々とそびえ、その周りに龍の形をした九本の石柱が立ち、峰の上に霊獅があり、九本の石柱は玉王大帝が霊獅を守るために使わしたものだと言い伝えられている。龍門峡は深く静かだが、峡谷を出てすぐ至った銀和棚は激流な荒波だ。青い波が岩壁にぶつかって雪のような飛沫が砕ける。小山峡に来た人でこそ誰でもこの激流に向かって進む人が流れと戦う力と偉大さを見て褒めるに違いないだろう。噛んだ穴を出てから優美な馬雨峡に入る。馬雨峡は全長が10キロで芸術的な長老と呼ばれている。この珍しい幽谷から独自考えの異様な様子を探して限りがない幻想を急に起こすことができるだろう。寻找室外的千奇百状，勃发你无穷的遐想。立ち並んでいる峰々は木にして、その生き生きとした姿で名付けられている。この積み重なる峰はまっすぐに立って観音霊台峰と呼ばれる。もし細かにこの息雄大な様子を見たら、慈悲深い観音観世音によく似ているのも発見することができるだろう。観世音様は物腰が柔らかく座って柔軟な絹を肩に引っ掛けているように見せている。この菩薩様に助けていただけるので、ただここに踏み込みさえすれば全ての教授は吉祥に変えられるだろう。只要你踏进这里，一切灾难都可逢凶化吉。馬雨峡には鍾乳石がかぶさって天然の彫刻群のようだ。大自然の腕の良い職人の中に人間の珍奇なものを形にはめて作り上げている。人に心ゆくまで遠い幻想を誇らせる。物の外観から名付けて珍しい宝物を数えている感じをさせる。一番よく生けるものは脇山だろう。砂岩のへこんだ岩の上に4本の特大の。
その上に小乳石がかぶさり、馬の後部と鬼そっくりで久しく飼育した順馬が山林に戻ってきた姿を思わせるので、馬山に入り込むと言われている。双蹄脚和马尾来，所以人们称天马钻山。ダム橋のあたり一面の緑の水が浅く澄み切って、軽く薄い彩雲のように見える。ここは時には風和やかで、時には風争いで、遥か遠くに回り巡っている音が病みつきに鳴らせる。这一去一来的回声真让人迷恋。ダム橋の霧は薄暗い煙のようにおぼろに見える。それはぼんやりとして測るべからず、絶えなく迷い巡っている。時には青い峰が現れ、時には泉と滝が明らかになる。ただこの水の音を聞きさえすれば、この深い幻の旋回に自ら臨んだ感じがする。如身临其悠悠的神界，幻幻的仙境。然而八五峡浓郁的青色更令人神思飘逸和迷人。这咸丰绝崖上鲜艳无比的红叶，这山间遍野中彩色的树枝，都会让人飞跃。是这峡江的脉搏正跳动着火焰，还是这簇簇云霞正五彩般染？バム橋で剣館を見るのは小山橋観光の重要な古代の人文の関係の一つだ。考古の研究資料によって、これは戦国時代にここに住んだ馬人の剣館だが、どうしてこの絶壁の上に置いたのかはまだ一つの謎だ。ただ眺め見られても至れない独特な風景になっている。古人如何将重达几百斤的船棺搁置到绝壁天堑上去？至今，这还是一个难解的谜。よくここで投了している。ご飯を食べたり、岸辺に登って民族を見学したりする。歴史上の赤龍鎮は戦争したところだ。它是由小三峡的中心站、明朝廷13年、農民蜂起の指導者、長建中とラジオサイはここで連軍を組み合わせ、历史上这里曾为兵家用武之地。林崇祯十三年间，农民起义军张献忠和罗汝才组成联军，在这里奔战驰骋，曾超了湖广将领张应元的老巢，拖垮明军，挥师大川。まっすぐ上がって小山峡の中で最も美しい峡谷に入る。
ここは長さ20キロで積水峡と呼ばれている。積水峡は果たしてその名声の通りだ。峡谷いっぱいの水が曲がりくねっている。ここは水がありさえすればどこでも泡が飛び回っている。両岸の青い峰が美しさを争い、竹が青々と晴れやかな木が張る。どこでも新緑なのだ。世の極めて美しいところを語ったら滴水峡と数えなくては耐えられないだろう。无限秀美处当属滴翠峡。滴水峡は峰々がさまざまな姿を見せ、高々そびえてびっしりと並んでいる。まるで天下一切の青い峰に比較にならせなく、その千変万態を力強く伸び伸びとして発揮しているようだ。この極めて美しい山の中に入ってこそ、初めてその超自然で神秘な一面を悟ることができるだろう。神秘伟岸。気運動は深きこと測るべからずに、穴の中に雲が漂っている。滴水峡には四方に満ち広がる景色もあれば、精巧で小さな景致もある。しかもどの景色も生き生きとして様々な様子を見せ、人にこれを見ると目花ぼーっと鳴らせる。仅仅翼状分成，眼花缭乱，栩栩如生。中海には古風なものがまたある。明清の年間にあるだといった秀才が滴水峡の深山幽谷の中で気を落ち着けて勉強し、狐の先人と結婚して暮らしていた。これから美しい物語が言い伝えられている。極めて巧みな機関だと言えるだろう。天をこすっている絶壁の間で、これが穴から湧いて虹のようで空で一面に飛び散って雨となる。飄飄として繊細な銀色の水のように光り輝いている。この天然の機関は真珠塔とも呼ばれる。若如缕缕银丝铸成这一尊天然奇景，于是人们称它为珍珠塔，又传说是九天玄女的宝莲灯。滴水峡はまるで珍奇な動物園と植物園と同じだ。滴翠峡命はここで永遠に青く、愛情はここで永遠にお相手している。この中で猿を見るのは多分最も楽しいだろう。これらの可愛い猿をご覧ください。自由自在な猿は憂いもなく心配もないように、大きな猿は小猿をつないで、オス猿はメス猿と付きまとって飛び上がったり追いかけたりすることでなければ、木によじ登って枝を揺り動かしたりすることだ。まるで猿の世界のようだ。滴水峡の素晴らしい風采は猿に忍びさせないものだ。ところで東天峰の麓から流れ出ている深い渓流は気が転倒させるだろう。もしその中に入らなかったならば、こんなに深いところにはまたこんな機関があるのは想像することも困難だろう。ここは新たに開発された小僧三峡だ。皆さんはいつも長江三峡と小三峡を語っているが、小三峡の中にはまた小小三峡を隠しているのはあまり人に知られていないだろう。山は細長い渓流を挟み、水は盤上まで高い峰を支えている。幽谷は一つの糸のように測れないほど巧みなものだ。原始的さ、古朴さ、自然的さ、
修礼さなどは窓川の商商産業が普通一般のところとは異なって特別に優れた地形を作り上げている。窓川の商商産業は三省峡、新王峡、長山峡の総称で長さは15キロに及ぶ。3つの峡谷は精巧で美しく、どの区切りにも奇異な境界を成している。商商三峡は広さまだ10メートルに及ばないといっても、そびえる峰と鉄壁は100畳まで高く、たとえ正午と晩でも日光と月も見えがたい。初めて商商三峡に入って時には鉄壁が立ちはだかって三大道なきかと疑うかと思うと、時には峰の後ろに流れが現れ、湾海すれば別に天ありという局面がパッと変わる。峡谷には雲霧がなのだ。両岸の絶壁は手を伸ばして触ることができる。山頂の緑の枝と木の葉は日光を隠してただ一束の光を露出している。さらに峡谷いっぱいの新緑色とゆらりゆらりと揺れ動いている水がある。世の外の仙峡でないと言っても仙峡より勝っている。この高山流水の間で都合よく仲良しに出会ったように、時には人に安らかで静かにさせ、時には心を脅させている。独自考えの世界のようで、謎と幻のようだ。空を横にまたがり越える橋はお客様の標標として超越した心をつないでいる。選び取ったのは一握りの多彩な夢で、持ち帰ったのは小三峡の永遠に選び尽くせないサイファイなのだ。この光り輝く多彩な人生を探している金色の秋の中に、大自然の上に自分の足跡を刻みつけてみよう。実にこの魅力あふれた誘惑を抵抗することはできないものだ。耐えきれずにこの浄土に、この楽しい土地に踏み込んで。小三峡は峡谷が峻険で、風情が古朴で、生気が満ち溢れている。我々は皆様がこの微妙な大自然の音と伴って素朴で真実な大自然の仏に変えることを願っている。有如天籁古韵，动人心弦，它能唤起你遥远的记忆和深沉的相思。高山流水，巧遇之音，它会让你幽乎宁静，又使你怦然心动。世外天姿，奇如梦幻，横空长桥，连着一颗颗飘逸的心。捡走的是一把把五彩的梦，带走的是小三峡永远捡不尽的蓝宝石。寻找这斑斑斓斓人生的金秋，深深刻下铺入大自然的足迹，实在挡不住他的诱惑，忍不住也潇洒走一回人生。
走这块禁地，一片乐土，一条断带，把美和身心融进这锦绣之间。峡川奇峻，风情古朴，生机盎然。但愿你伴随着清纯苍劲的天籁之音，返璞归真。来到小三峡，你仿佛回到大自然母亲的怀抱，来去悠悠，悠悠来去。小三峡的秀丽的山水随时都张开双臂，喜迎你和天下四方来的新朋贵客。游吧小三峡，你一定会把这美好的记忆留下，也一定会带走这大三峡、小三峡、山山水水淌不完、流不尽的情思。山的火